こんにちは、小原です。今週のウィークリーレッスンではミート率が安定しないという方へアドバイスをさせていただこうと思います。ミート率が安定しないというのは、コースに行った時、例えばダフーリ、トップ、シャンク、天ぷら、あらゆる、ミスヒット、これが起こる確率が高いというわけなんですけども、こういった確率を減らすために根本的な練習方法を紹介したいと思います。これから紹介する練習を練習場で徹底的にこの冬やり込んでいただきたいと思います。そうすることで、春先コースに出た時、見違えるぐらいスイングが安定していいショットが打てるようになるはずです。それでは私がまずやってみたいと思いますので、見ていてください。このようにですね、行うと、とても効果があります。何をやったかと言いますと、 T の連続打ちという練習を行いました。こういった練習をぜひ練習場でウォーミングアップ、またはボールを打つ合間に行ってください。具体的なやり方としてはですね、行きも帰りも T を打ちます。ファーストステップとしては、まず行きも帰りも T に当たるようにするということがとても大事なポイントです。行きも帰りも T に当てるためのとても大事なポイントとしては、頭の上下動をいかに抑えるかということですね。スイング中に頭の高さが変わってしまうとですね、帰りに空振りしてしまったり、あるいは行きに下の方を打ちすぎる、あるいは上の方を打ちすぎるというように、 T に対してクラブヘッドが降りる場所というのが安定しなくなってしまいます。ですから上下動をなるべく意識してスイングを往復することで、行きも帰りも同じ T の高さの部分を打つことができます。それが結局コースに行った時には安定したクラブヘッドの入り方、ボールに対して安定した入り方をしますので、ダフリ、トップというものが減っていくということです。そこまでできた方は、合わせてやっていただきたいのは、クラブヘッドが8の字を書かずに行うということです。どういうことかというとですね、このように T の連続打ちを行うとき、バッテンバッテンになってしまう方というのが結構いらっしゃいます。そうではなく、行きも帰りもまっすぐまっすぐまっすぐ、同じ軌道で行って、そして同じ軌道で帰ってくるということを心がけてください。このポイントとしては、しっかりとクラブヘッドの動きを意識するということと、上半身の力を抜くということが一つです。二つ目のポイントです。そしてもう一つ大事なことは、しっかりと肩を回転して行うということがとても大事です。肩の回転が、ほとんど少なく手打ちになってしまうとですね、どうしてもバッテンバッテンのスイングになってしまいます。まずファーストステップとして、行きも帰りも当たるようにする。そして次のステップとして、行きも帰りも同じ軌跡を通るということ、この2つをぜひ練習場で徹底的にこの冬に練習をしていただき、そして春からのいい季節にベストスコア更新というところを目標にやっていただけたら嬉しく思います。ぜひ頑張ってみてください。